始まってしまったよ。8年の。8年だぞ。ちょっと待ってくれ。音量でかいな。まあ、今は設定できない。ちょっと待ってくれ。やべえ、かっけえ。やべえ。ちょっと待ってくれ。とりあえず音量作業。毎度毎度。やべえ、ちょっと待ってくれ。キーボードの設定もしなきゃな。一回これやってみるか。メイン、カスタムバトル。まあ、一応ごめん。でもマジうるせえな、待って。やば。マウス&キーボード。はいはいはい。ドロップウェポン。ステルスウェポン。え？これなんでステルスじゃないの？シースウェポン。ちょっとごめん、ググらして。SHEATH シース。意味はさやか。時のさやか。おお、勉強なんだ。まあいいや、これでやってみよう。ドン。レジュームゲーム。セーブキャンペーン。あ、続きをやるか。キャンペーン。始まったー。やば。棒読みちゃん連携すんのも忘れてたわ。やば。まあ、こんな日本ではクソマイナーゲーやから
一人も見に行こうと思うけど、世界ではやべえっすからね、これ。一応言っとくと。世界ではやばいゲームだから、これ。誰だって憧れたことがあるだろう、中世騎士の。あの時代に。ベルセルク好きなやつ。何カルチャー。グランディアンズ。はんはんはんエンパイア。帝国。アセライ。なんだろう、これ。遊牧。いや、こっちが遊牧か。クザイツ。フザイツ。フザイツ。バタニアンズ。エンパイア。ブランディアンズの方がなんか良さげだけどな。何これ20% モアアップグレード XP。20% コンストラクション。コンストラクションスピードボーナス。コンストラクションってなんだっけ成長だっけボーナス2プロジェクト。ウォールリペアーズ& CG。ほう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 。30% 安く建物が建てれる。悩むね。これはフォレストギブ10% レススピード。ペナルティ2。森は10% のスピードダウンかなレス。ペナルティやんな。パーティーズ。これダメじゃん。これ縛りプレイ用じゃん。テンパーエクストラスピードボーナス for horsemen on キャンペーンマップ。ほほほ。なんか、これだよな、やっぱ。最初はこれだろ、やっぱ。おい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 。日本で受けない受けない、こんな。おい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 。受けない受けない、こんなの。顔は一緒かいなんか、進撃の巨人見てるみたいになってる。Ladders up! 声高っ Face up! We showed him! 3択なん Die! Advance! まあ、これにしとくか。スキンカラー。これぐらいボイスピッチ、これ下げれるじゃん。To ladders! Backs to each other! はなにこれ身長か。身長低い方がいい。まあ、これぐらいかな。Form a shield wall! Advance! ボイスピッチ。Attack! アタックそれはいいんだけどさ。フェイス。なんなんだよ、この。スキンタイプ。絶対日本では売れへんぞ、このゲーム。絶対売れへんタイプやん。これもランダムでいこうぜ。髪型、ちょっと変えさせてもらっていいかな、先に。愛せないわ、自キャラを。こんな。ガッツみたいにしたいんですけど。ガッツみたいな髪型ないのガッツ。てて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 て
お、ガッツの髪型ないじゃん。いや、どうしよう。ガッツがないのか。まあ、なんかいまいちやな。まあ、これかな。ヒゲなしでヒゲあるんだもん、このゲーム。すげえな。絶対日本で受けねえよ、そんな。ヒゲ剃ってこいよって思うもん。蓄えすぎ、蓄えすぎ。いやー、髪型微妙っすな。これにしとくか、まだ。こっちの方がまだマシだわ。ちょっと、そういうこと？ノースワイズ。鼻低くねお前、ヨーロッパなくせに。何が、何が違うんだろう。こうしとくべきか。で、ノーズバンプ。膨らみ。鼻の膨らみ。お、これか。ある程度あっていいね。いやー、こんな楽しくないキャラクリある？まあ、いっか。まあ、これでええか。アイサイズ。これ垂れ目なのがちょっと気に食わないわ。釣り目にしたいわけでもないけど、アイポジション。すごいなんか、アイアウターハイト。これか。で、アイシャープ。これちょっとはなんか、とぼけた感じはなくなったんじゃない？アイカラー。いいな。これ黒い目の方がなんか、あアシンメトリーってこと？まあいいんじゃないそれは。
目離れか。まあこれぐらいでいいか。インナーハイト。これでちょっとは戦士みたいな、見た目にはなったけど。まあええでしょう。顔もうちょっと、なんとかなんない。君。テンプルワイズ。こめかみの広さ。まあ、これぐらいか。フェイスシャープネス。そうやね、もうちょっとシャープ、こう、クッと引き締まった方が絶対いいよな。で、デプス、深さ。チークボーン、頬骨の深さ。これはこれでいいか。なんかもうちょっと髪の毛、やりようあんだろ、お前、ほんとに。なんでガッツの髪型ないの？あ、でもこれ結構よくなってきたんじゃない？なんか、故障みたいな感じのやつから、ちょっと、たまに暗殺もします。自分たまに暗殺もしてますね。すいません。って感じになってきたよ。いいんじゃないこれで。決定決定決定 !NEXT! は？ ?Your family? Your family? リテイナー。バロンってなんだっけ？バロン。馬？バロン。バロンってなんだっけ？騎馬隊の、バロン、男爵の使いみたいな。リテイナーって、あれだよね。下僕みたいな意味だっけ？リテイナーズ。リテイナー、駒使いみたいな意味だろう、多分。ああ、そうだな。やっぱり、家来、召使い。アーバン、マーチャンツ。これは都市の商人かな？マーチャンダイザー。いいね。俺の仕事じゃん。マーチャンツ。商人。商人だね、俺。商人、イエオメン。なんだこれ？これマジしない。イエオメンってどういう意味？ヨーマン。イングランドの独立自衛農民だって。ちょっと違うな。アーバンブラックスミス。いいね。都市の鍛冶屋さん。ハンターズ。マーシーナリーズ。傭兵ってこと？マーシナリーズってなんだっけ？傭兵だよな。You are born into family of まあ、ブラックスミスがいいんじゃない？何それ？スキル変わんの？ちょっと待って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 。傭兵一家に生まれたことにより、ローグリーって何これ？ずる賢さみたいな。experience with the darker side of human life. 暗い人間、裏側の人間になる。You can tell when God wants bridge. You know how to intimidate someone and have good sense of what you can and can't get. と弓使いになれると。マーシナリー、そうか。ハンター、ハリウッドの一家に生まれたら、これまたスキルあんだ。フォーカスポイント。
ローグリーってどういう意味なんだろう。ローグって盗賊みたいな意味だよね。泥棒だっけ。ローゲリー。でローゲリーってどういう意味？ああ、アクタレみたいな意味なんだ。はいはいはい。失礼。失礼。ブラックスミス。カジとトゥーハンドソードか。俺、トゥーハンドソード嫌いなんだよね。ワンハンドソードがいい。いや、ワンハンドソードはないんだ。でも馬術あんのはいいけど、斧は使いたくねえな、なんか。これどんなゲームでもそうだけど、斧は嫌いなんだよ。ソーシャル、社会性がに、社会性、チャーム。まあ、なんかいろいろお得なんだろうな。安く買えたりするんだろうな。トゥーハンドソード嫌いなんだよ、俺。ハンターズ。マシナリー。これは何？スカウティング、スカウティングか。スカウティングの knowledge of how to scan the wilderness for life。ワイルダーネスって何？これ野生みたいな。調べられる。You can follow tracks, spot movement in the underground growth and spot an enemy。なんかないなぁ。こう、ちょっと、なんか主人公感ないよな、どれも。どれもこれも薄暗いだろ。ハンターの子供。ハンターの子供でもいいけど、今回もやっぱトゥハンドソード強いんかね。せやな。狩人一家に生まれましたみたいな感じにしとくか。なんか、嫁が可愛いし、一番。全部一緒の顔なんかな。こんなん絶対やだ、こんなん。男爵の駒使いなんか。やっぱハンターやな。ハンターでいこう。NEXT! おう Your early childhood. 君が幼少の頃はリーダーシップスキルズ。Your ブラウンってなんかあんまいい意味じゃなかったよな。なんだっけ、まあ、本来の意味は茶色なんだけど、ブラウンってどういう意味だっけ？筋肉。筋肉バカみたいな意味だよね。Your attention to detail。注意深いみたいな意味かな。ディテイル、細部まで注意できる。いや、気配りさん。で、アピタイテュードフォーナンバーズ。何それ？マジわからん。アピティチュード。適性って意味だって。アピティュードフォーナンバー。数学者みたいな意味かな。どういう意味なの？これがつながると。まあ、そういうの、算数がお得意ですよって思っておこう。多分そういうスキルなんだよ。ほら、ね。何でも気づけます。ほーんと。フィジカルフィットネス、スピードバランス。さらに、スカウティングまでついてくるぞ。筋肉バカはこうなっちゃうんだね。投擲なんであるんだ。リーダーシップがあると、タクティクス。リーダーシップ。これ必要だね。
で、Your skill with horse。常に、君の才能は馬と共に、馬術が強くなる。これはね、インテリジェンス。あー、薬学か。うん。薬学ね。弓か、弓もいいよな。スカウティングするなら、だけど、俺的にはやっぱりちょっとね、この、ワンハンドソードで、ちょっと勇者プレイしたいから、やっぱこれなんだよな。これでいこう。10スキルレベルなんだ。1フォーカスポイント。きっと弱いんだろうけどね。弱いんだろうけどいいや。俺はこれでいきたい。choose your アドレス、アドレッセンス。アドレッセンスってなんだっけ？少年期。アドレスセンスってどういう意味？青年期。おい、青年じゃねえだろ。年頃。思春期みたいな意味か。ハーデッド・ザ・シープ。羊飼い？いや、それはちょっとちげえだろ。ワーク・イン・ビレッジ・スミシ。鍛冶屋で働いてました。もう、ちょっと違うんだよな。リペアード・プロジェクト。修理屋さん。町の修理屋さん。修理屋さん。これ何？エンジニアリング。Knowledge of how to make things can withstand powerful focus without collapsing. Useful for building both. ビルディング、建物を建てて、両方、ストラクチャー。ストラクチャーって、ストラクチャーデバイス。まあ、道具の知識があるよっていうことかな、多分ね。これはギャザードハーブズ。薬学ね。ここね、薬学。なるほど。ハンテッドスモール、何スモールゲーム。なんかちょっと顔つき悪くなってないか、お前。ははー。何これ。あ、ライトボウってこと？クロスボウ。ちょっと待って。クロスボウはいらんな。まあ、いや、いいか。ベルセルクなら、ソールドプロデュース。アットザマーケット。マーケットで販売を、マーケットで売りますぜ、みたいな。プロデュースしてはってね。これちょっと違うんだよな。いや、でもさ、やっぱある程度商売知識もないとかもられるんだろうな、このゲーム。どうしよう。どうしようかね。きっとね、この薬学が役に立つと思うんだよな。これ何タクティクス、戦術ね。戦術。ハンテッドスモールゲーム。でもな、悩めますね。トゥハンドソードとかいらんのだよな、本当に。
これだな。これだな。OK。で、choose your youth。若かりし頃。ヤングスターグローイング。カラルディア。戦争は遠くない。stood guard with the garrisons。どういうこと？ロード with scouts。ストゥットガード10フォーカスポイント。まあ、これかな。いや、これ悩むわ。ストゥットガードってなんだ？ストゥットガード。ストゥットってどういう意味だっけ？ストゥット、立つみたいな。ガード。ガード。グアード。with the garrisons。どういう意味なんだい？ギャリソンって何これ？人の名前ひょっとして？ギャリソンズ。駐屯、あ、守備隊か。あ、いいね。うん、嫌いじゃないよ、俺。もうこれにしよう。守備隊に入っていた。この方がいいじゃん。イメージ通りだよ。はい。まだ選ばされる。ああ。アダルトフット。中年ですか？ヤング、30代かなこれ。デフィーテッドってなんだっけ？デフィーテッド。破れる。You saved your village from food. Some money in land. お、傭兵ってこと？インベステッド some money. インベステッド。投資か。いくらかの金を、投資家さんですか。ちょっと違うんだよな。You hunted, いや、危険な動物を飼ってました。それ、ダサくね？ You had famous escaped in town. なにこれ、盗賊みたいなこと？ famous escape 追われる身みたいな。エスケーペードって逃走。街で逃走して有名な逃走者。なんだよ、それダメじゃねえ。people well。人によくしていましたみたいな。普通、knowledge of make settlement prosper help you manage estate or admin town charm。これはいいかもしんないね。
バラー。バラーって何？いや。タクティクスはあっていいし、リーダーシップもあっていいし、これじゃね？まあ、これにしよう。なんだ？おっさんになってる俺。Choose your story background。あなたの言う、サブデューデッドライダーって何？サブデュード、サブデュード、落ち着いた、レイダーこれ。ライダーじゃなくてレイダーか。レイダー、山賊？レイダーだな、これ。レイダーってこれ山賊みたいな意味じゃないの？違うの？侵入者。ダメじゃん、ダメじゃん、それ。You drove them of with arrows. アローじゃねえんだよな。ファストホース。トリックド。これ、スカウティング高えな。ロードオフ。ロードオフでどういう意味になる？車で去る。馬に乗って去る。ロードオフ、オン、ファスト、ホース。速い馬に乗って去る。去るなよ。いや、でも悪くないんだよな。このスキル構成的には。馬も多少は持っとくべきだと思うから。でもやっぱこれかな。レイダーになってることにしよう。レイダー。落ち着いたレイダーになってるんだ、俺。レイダーでいこう。これでいこう。自分、山賊始めました。Your name。もちろん、イングスでしょ、そこはね。ブランディア。ハンターズ。Your attention to detail。細部にまで気づく。で、gathered herbs。薬草についての、野生の薬草について、学んでいた。薬草取りだな。ギャザー、取るだな。stood guard with the garrisons。ギャリソンってなんだっけ？まあいいや。とにかく、守ってたんだよな。で、saved your village。で、村を守った人で、で、レイダーに、落ち着いたレイダーってなんだよ、おい。ちょっと待って。サブデューデッド、レイダーでなんか出てこないかな。これか。これなんかそういうブランドがあるみたいだよ。何それ？侵入者を抑えた。いいじゃん。侵入者を取り押さえたってことか。いいじゃん。これでいこう。フレンドリートループスレシーブドダメージ。very easy。フレンドリー、何それ？これはいいんじゃない？これ仲間から受けるダメージでしょ？そんなん、お前。プレイヤーレシーブドダメージ、イージー。リクルートメントディフィカルティ、ベリーイージー。ちょっとまあ、ね、それはちょっと、
まずはこっから始めてみようよ。あなた8年ぶりだよ。マップムーブメントスピード。いいんじゃない？イネーブル。死なない。不死属性をつけていいのか、俺は。不死属性つけちゃっていいっすか？イネーブル。イネーブルって死ぬって意味だっけ？イネーブルは取り除く、有効にするだよ。死を有効にする。アップラムね。オートオロケートクランメンバーパークス。アロケーテッドか。アロケート割り当てる。クランメンバーのパークを自動で割り当てる。まあ、これは自動で割り、いや、自分で振る。サーチゲームやっとかよっていうね。やっとかよ。わら。いや、もう1時間ぐらいやってるやん。ブラザー、兄弟。It's been 3 days now. Bastard. I see we are getting close. We need to think about we can't them. How are we going to this? バリあれだ戦うかって。やろう。チュートリアルしてくれ。剣ないの剣。ちょっと待って、今のでチュートリアル終わっちゃったの？まさか。まさかチュートリアルもう終わった？今ので。何もやってないけど。ちょっと待って、ごめん。もう一回トレーニングさせて。さっきも相変わらずのあれだな。これ8年ぶりにやるけどさ、劇的な進歩はないなこれ。劇的な進歩はないよこれ。まあ DLC と日本語モッドが来てからの話よな。これモルダウにワンチャン市場奪われてしまったのでは。
トゥハンドソード短っ。ワンハンドソード短かった。さてハンド痛いなやっぱ。さ早っ早っ。攻撃速度やばくないこいつ。よし。やろうぜ。ファイティンファイティン。俺もトゥハンドソードやるぜ。うりゃ。これな、でかなり上手くなってさ、1時間ぐらい普通にラリーできたのにな。お前忘れてるよ。
会やっててさ、あるんだよ、お城で大会が武術大会が、剣技武術大会。毎回優勝してたのに。一番完全なやっぱ武器の持ち手を攻撃。読まれてる武器に読まれてレンジドトレーニング行きたよね、割と。レンジドトレーニングどこでやってる？繋がってないんだけど。一番何おかしいおかしい。なんかおかしい、カメラ固定されちゃってる。あ、なんか押しちゃった俺。タブ。はあ？何をした俺。F と R と。あ、治った？治ってない。あ？何これ？何どうなってんの？おいおい、操作がわかんねえよ。そもそも問題発生してるよ。大丈夫。なんでこんななってる？なんじゃこれ。こんな機能絶対いらんやろ。何や。何でなったの？カメラトグル。これか。何よ、どういう設定よ。
ラッシュとかはないわけ。なんでゲーミングキーボードじゃないからいちいちってあるんだよ。スプリント！ホワットキー！スプリント！インタラクト F。ジャンプ、スペースだって。全然ジャンプしないんだけど。あ、そういうことか。マウスのジャンプキーじゃ反応しない。ロジクール非対応ジャンプ来たな、久しぶりに。じゃあこれはジャンプボタンにした方が。で、スプリントはなんだい？これか。これも。で、そっか、これキャップスロックなんていうアホなキーが入ってるから、こういうことになってんだ。だから、これは、T でよくね。違う。T でよくね。で、これを T にしとこう。ねえ、止まんないんだけど、どうなってんのかな、これ。Die, dog! What the fuck?ねえ、オートラインやめて。なんこれ。主観してないのこれ。あったな。あったぞ。キーだ。To hell with you! Say we're not. あ、気持ちいい。でも近接よりやっぱ弱いんだな。弓使いは決してそんなに強くないな。じゃあスキル上げれば面白いこれ。痛えだろう。首に刺さってないんだ。やいたー。I'll split your skull! アドレナリン出てたら頭に
が如く剣山でやりきったからな、ヤブさんが。そう、間に合わんかった。やっぱ騎馬隊楽しいな、これ。おかしくなってる。一応タッチでも多少のダメージは入んだ。膝に矢を入れてしまって。よし、もういいぞ、チュートリアル。セーブス。Return to the game。とりあえずこれ置いて。スプリントがさ、マジでない。スプリントキーないの？オッケー。じゃあ、時を進めようか。テブラの町に行こう。リーグ。Let's go! めっちゃ綺麗になってるな、こういう画面が。こういう一つの画面。クエストあるね。クエスト。トラベルトゥビレッジ。テーブラ。ダウン。チュートリアル。これトークにしたら街中入れるのかな？この音は変わってねえんだ、ワンと。
ルステージにようこそ。レフトアルトキー。なるほど。いいね。いきなりカイトシールドというかヒーターシールドを持っているの。好印象。プラスいいよ来いよ。いやー最高だー。もう最高だなマジで。グラフィック良くなってんのがちょっと嬉しいぞ。まだプレステ4とか出てない時期から開発始まってんのかな。いいぞこれ。いつだ。ゲバした方がいいとかあったよな。なんか私はラバリオス、ヘッドマン・オブ・ザ・ビレッジ、村長です。What bring you here? brings 何が必要ですか？ We need 助けが必要だ。Some raiders 山賊が have taken our younger brother and sister あはあはあはあ、山賊が兄弟姉妹たちを捕まえた。私は考える。They may have passed 助けてやる術はないか。殺されますぜ旦那。北にいます奴らは。やべえな、これ全部英語なんだろうな。もう日本語か。マップ的なやつはないのか。いやー、右上のチュートリアルが出てなかったらもう没入感は完璧だね。こういうことでしょ。完全に中世騎士だからね。騎士までは言っていないけど、景色を牧歌的な。馬のグラフィックが荒いのが気になるな。右がちょっと脱毛症だ。マイナスいいよこいよ。誰か戦えるやついないか？リクルートってそういうことだろ。雇ってこいよってことだろ。エンパイアクリーさんとなんだろう、帝国の使いみたいな。お前戦わないか俺と。君我が軍に入
断しないか。鷹の団は今団員を募集しているよ。ダメらしいです。だよ、鎧着込んだ戦えそうなやつが一人もいない件について、これ馬から降りれるのかな。降りれるね。邪魔するぜ。やってまへんねや。やってまへんでしたわ。酒場みたいなとこで雇うんじゃねえの。おい、ここはちょっとドラクエ方式にしといてくれよ。ティーネイジャー。ティーネイジャー 10 代お前。ティーンじゃん。ティーンがいたぞ。お前なんか戦えそうだな。俺んとこ来ないか。え、マジでこれだけ？ここはなんかあるだろう。いやーマジかー。ここら辺は変わってないね。進歩がないよ、進歩が。ちょっとこれは村を出て倒しに行こうか。一人で倒せるだろう、3国ぐらい。悪いな、畑を荒らす気はないんだ。出口はどこなんですかね。村の出口はどこなんですかね。ここか。リクルートトループ、トゥループス。とにかく雇えってことだろ。レベル21。何こいつら量産型か。これでいいんだろ。雇います、雇います。バイプロダクツ。羊毛。グレインってなんだろう。小麦。いらないよ。ちょっと待って、また出ちゃった、ここに。やだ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 。もう一回外に
に出たいんだけど、また走んなきゃダメこれ。なんかいい方法ねえの？一発で外に出る方法。いいなぁ。こういうとこで戦争したいな、早く。よし。行こうか。山賊退治とやらに行こうじゃないか。はい。で、なんか北の方がどうとか言ってたな。戦争にならないよね。大丈夫だよ。よしよし。ないの？とりあえず手っ取り早くやれそうな敵。ねえて、ねえて、どこ行ったらいいのよ。わからんわ。キャンプをするんだったな、確か。そういうのあったよな。キャンプのコマンドは？いや、とりあえず都会に行こうぜ。何よ？何をやればいいの？山賊がどこにいるんだよ。前作だと結構山賊だらけだったような気がするんだけど。とりあえず羊でも取るか。おい。よくわからんから一回セーブしとこう。34人対6人は絶対勝てないよな。もっとねえの？雑魚みたいなやつら。戦いたいんだけど。チュートリアル中は入れません。やべえな。おお。喧嘩売るか。198対6の勝負しようぜ、おい。おい、こら、待て。Why then?
チュートリアル中はできません。分かってんだよ。トークウィズヘッドマン。何回、もうまたかよ。抜けてよ、マジで。いいかな、抜けて。戦わしてくんねえか、たとえ玉砕だとしても。いるじゃねえかよ、いっぱい山賊が。お前逃がさんぞ、お前。ふざけんな。アタック。やっとか、やっとだな、おい。ちょっと待って、これちょっと式とかやり方は F3 だって。突撃。何どういうこと？何これ？とりあえず。Move! Forward! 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 Move! やばい。めっちゃなんか。Loose formation! やばい、ちょっと海岸でめっちゃ血まみれになってんだけど。あ、やべえ、リアルだな。Die, you pig! よし、一人殺した。やばい、あいつがやばい。指で助けてやりたいけど。よし。まさかリッシュ。危ねえ。死ねや。1ダメージしか入ってない。っていうか、鎧とかねえの？痛い。Forward! Charge! 勝ち時あげろ
総意やないか。山賊相手に。満身創痍やないか。せやな。ボディアーマー。いや、これ。1しか上がんねえじゃん。いいよ、こんなの。ノーノーノー。わかったわかった。これを買えばいいんだろ。あ、なにこれ戦利品なのこれひょっとして。ありがとうございます。ありがとうございます。そういうことなら早く言ってよ。パッテッドアーマー。オッケー。ドン。あ、いいえ。勝ったぞ。次はお前だ。ででー、ででででー、ででー、ででででー。行くぜEveryone! ついてこい Move! Move! あれ敵さんはどこにあ、いや、そこやってんじゃん。ごめん、なんか、牙の戦い方させてあげなくて。死ねーあ、嘘、落馬したはSee you in hell! ネクストキャラクターえ死んだんだけど俺勝ったね。捕虜が来たけど俺死んでないの大丈夫大丈夫かなあ、一人死んでる。あ、うん。そういうことだと思うんだ。うん。大丈夫、大丈夫。 Everyone! Move! Soldiers! Yeah! Moving! Archers! We whipped the bastard! Move!
infantry! Forward! The day is ours! レッドドッグズレイダーを配下に加えていくか。何これ？何それ？どういうこと？これ俺のことじゃないよね。だよね。ドン。プリズナー増えてきたな。売るか。奴隷売ってく？っていうか、この配下たちにさ、装備させてあげてんだけど、これか？ P か？この画面ではできないか？ You resource survival prisoners had been dragging along they look exhausted って何これ？処刑？違うな。エグゼキショナーか、処刑は。You give them a bit 水とパンをやれば、数日経てば、staggers of his feet come over to OK。つまり、知らねえんだよ。知らないよ、お前。だって、俺は、デプトなんだから。君のデプトなんだから。デプトってなんだろう。奴隷か。These brigands would 死ぬ。なんか親切にありがとうとか言ってた。ああ、どういたしまして。キャンプはできなくなったの？昔みたいに。リクルートプリズナー。ちょっとよくわからんな。まあいいや。一旦、まあ。一旦ここでセーブして、今日のところはこれぐらいにしといたろうか。これはちょっと配信映えしないですね。これとてもじゃないけど。これはもうちょっとあれだな。ちゃんと軍団できてからやろう。今はまだ野党との戦いやからな。つうことで終わります。楽しみだわ、今後。